皆さんこんにちは。今回はですね、2019年の11月3日に動画を投稿しているんですが、まあ、この日が何の日かと言いますと、怪獣王ゴジラのですね、65回目の誕生日なんですよ。まあ、それに合わせるような形でですね、11月2日発売となりましたこちらのですね、ムービーモンスターシリーズゴジラの紹介をしていきたいと思います。でこちら定価は2000円なんですが、ゴジライドンの頃に発売されていたゴジラのソフビをまあリペイントしたムービーモンスターシリーズのまた再販版っていう形になるんですけれど、まあそれがこちらの初代ゴジラになるんですが、それをねまたリペイントして、発売されました。でこれね、公式サイトの写真とこう現物が結構全然色が違って、まあモノクロ映像を意識してるのなんかね、かなり白っぽいです現物のゴジラは。頭の色なんかもねかなり白いんですよ。こうやって見比べてみるとわかると思うんですが、この辺とかすごい真っ白ですね。まあ、こんな感じのなんか雪かぶってるような塗装が施されたゴジラっていうのは今まで見たことがないんでちょっと珍しいですね。黒目の形がね気持ち前の方を向いてますね今回のゴジラは。あと昔のゴジラ、初代ゴジラはね尻尾が動いたんですけど、今回の初代ゴジラは尻尾はねくっつけられちゃってます。足と尻尾は、動かすことができますね。ちょっと手持ちのゴジラのソフビと比べてみると、だいたい大きさ比較はこのような形になります。右は、モンスターズの初代ゴジラなんですが、まあ大きさとしてはこれくらいになりますね。で外しちゃったんですが、タグはこのような形になりますね。タグにちゃんと書いてありました。ムービーモンスターシリーズ初代ゴジラの金型を一部流用しております。あ、全部流用してるわけではないんですね。で解説文が、ジュラ紀から白亜紀に生息していた海生爬虫類から陸上哺乳類に進化する中間過程の生物が変異した姿、大戸島の伝説にちなんでゴジラと名付けられたという解説文になっております。ということでですね、ムービーモンスターシリーズより初代ゴジラの、簡単な紹介だったんですが、初代ゴジラとしてはかなり面白い塗装の仕方をしているなぁと思いましたね。値段がまあちょっと昔より高いのがネックなんですけれど、まあ興味のある方はね、購入してみるのもいいかもしれないですね。あとはですね、本日Gフェスっていうのが東京で行われるんですが、そこではねこのゴジラのまたちょっと色を変えたレトロカラーバージョンっていうのがね発売されるらしくて、まあ僕もすごいね、ああ行きたかったんですが、